皆さんこんにちは、りんです。今回はリクエストライト考察をやっていきます。リクエストライト考察ですが、Twitter の固定コメントにリプライにて受け付けております。注意事項も一緒についているので、そちらも確認ください。リクエストライト考察なんですけども、ライト考察の部分を楽しんでいく企画でございます。ライト考察は真偽を問わず仮説を立てるための考察です。考えられる可能性を見つけていくものになります。はい。では、今回のリクエストを見ていこうと思います。リクエストありがとうございます。はじめまして、いつもりんさんの動画楽しく拝見させていただいております。ありがとうございます。シュラウド兄弟の考察を見てからこの人すごい惜しいと思った所存です。ありがとう。はい。はい。ライト考察についてなんですけども、オルト君の式典服のパソストを改めて見たときに、ここはどうなんだと思ったところがあるんですが、このオルト君がイデア君の式典服をかっこいいと言っていたんですが、果たしてオルト君はどこでそれを見たんですかね。ただ写真を撮って送ったというのもわかるんですけども、オルト君は学年年齢が全て不詳の存在です。そしてイデア君がオルト君を製造したのもいつなのか全く不明です。おそらく今後のストーリーでわかるかと思いますが、そこで一つ疑問が浮かび上がります。オルト君が式典服を見たのはいつの話だと、もしこの学園で見たということになった場合、オルト君を作ったのはナイトレイブンカレッジに来る前、嘆きの島でのことになります。そして写真に嫌いなもの、落雷と書いてあるんですが、これって元のハデス神と相対しているゼウス神のことではないかと思いました。つまり、もし式典服をこの学園に入ってから見た場合、イデア君がオルト君を亡くしているのはミドルスクールとかエレメンタリースクールとかそこら辺なのではと思いました。なぜか考察をお願いしようと思ったら、私の方も考察してしまって不可解極まりないです。もしよろしければ、この考察について何かしら反応いただければ幸いです。はい、かしこまりました。よくあるやつですね。私も質問してるのになんか自分で答え見つけちゃうやつ。こういうことですかね。期待のオルト君はイデアがナイトレイブンカレッジ入学前に誕生している可能性があるかもしれないっていう考えを広げていこうということでよろしいでしょうか。いいですかね。解釈を間違えていたら本当に申し訳ございませんしか言えないんですけども、ではこのね、じゃあ期待のオルト君はイデアがナイトレイブンカレッジ入学前に誕生している可能性があるかもしれないという考えを広げていこうと思います。よろしくお願いします。早速ですが、デュース君イベント来ますね。星に願いをといえばディズニーアニメーション映画ピノキオですね。はい。で、今回なんですけど、まずね、私この4人、オルト、イデア、トレイ、デュース、ピノキオの中のキャラクターの要素も含んでるんじゃないかなっていうふうに見ています。ね、まず、オルトがピノキオで、イデアさんがゼペット G さんで、トレイさんがジミニークリケット、あと、デュース君もピノキオの要素を持ってるんじゃないかなっていうふうに見てます。でこちらなんですけども、これね、他の方もおっしゃってたんですけど、私も同意見で、ツイステのキャラクターたちはモチーフを複数持ってる可能性が高いんじゃないかって最近思ってきました。教師のね、教師陣のプロフィールも公開されて、出身地もね、結構ね、すごくワクワクしてるんですけども、多分くくりが意外に大きいんじゃないかなって思ってます。で、おそらく大部分のモチーフっていうのはベースであると思うんですけど、それは大事にされていて、それを基盤にある程度複数のキャラクターの要素も含んでいるんじゃないかっていうふうに思ってます。例えばカリムくんなんかもストーリー見るとサルタン王とアラジンの複合であるとは思っているので、誰か一人バシッと一人だけというよりは誰かと誰かと誰かみたいに複数持っている可能性があると見てます。なのでこんな感じですね。オルトくんは、ビジュアルモチーフがハデスで、私これは考察動画を出してるんですけど、メグちゃんかなって思ってます。メグと、あとアリスからクロノスフィアと、あとピノキオ。イデアさんはもう大半がハデスなんですけど、あとヘラクレスも若干可能性はあるかもしれない。ちょっとこれは今後のストーリーの監督生のポジション次第ですね。と思ってます。で、あと、アリス・イン・ワンダーランドからタイムで、それとピノキオのゼペット
トレイ先輩はトランプ兵と、あとマッドハッターと、あとジミニー・クリケット。デュース君はスペードのトランプ兵と、マリアムキン、ヤマネって呼ばれてるんですけど、これもアリス・イン・ワンダーランドのキャラクターです。と、ピノキオだと思ってます。今のところ。ちょっと簡単に説明してしまいましたけど、一人一人簡単にね、理由を説明していきたいと思います。まずトレイ先輩ですね。ジミニー・クリケットっていうのは、コオロギのキャラクターです。ブルーフェアリー、ゼペットじいさんのお願いを叶えた妖精なんですけども、そのブルーフェアリーからピノキオの両親に任命されるんですね。いいことと悪いことを区別する導きの役を担うんですけども、性格なんですけども、ゼペットのお願い、このピノキオが、木の木製の人形が本当の男の子になったら、さぞいいことだろうっていうお願いをね、聞いて、それは素敵な願いだな。だが無理だろうなっていう風にさらっと言うんですよ。ものすごくクールだなって私は思っていて、すごいクールですよね、トレイ先輩。結構さらっとしてて、優しいんだけど、意地悪でもないんだけど、ドライというかクールというか、そんな一面があるかなっていう風には思っています。両親に任命されて、ピノキオの保護者的お目付け役っていうことで、そこも被るかなとは思いました。で、デュースですね、ヤマネっていうのが、アリス・イン・ワンダーランドの実写版の方に、いるんですけど、キャラクターで、ネズミのキャラクターで、剣を持ってるんですね。スペードの数頭っていうのは剣や剣士を表すので、そういったところからもモチーフとして取れるし、あと結構口が悪いんです、この子。女の子なんですけど、すごく、荒いというか、荒っぽさがあって、デュースも、元不良、よっしゃ行くぞみたいな感じで、そういった荒っぽさがあって、勇ましくたくましい剣士ではあるんですね。でも根はすごく優しいっていうようなネズミのキャラクターですね。その子もちょっと性格から取ってるんじゃないかなというふうには思ってるんですね。はい、ぜひ実写版見ていただきたいんですけども、あとピノキオですね。ピノキオなんですけども、ピノキオはね、学校に行く途中、お金儲け目的のね、ファウルフェローっていう悪い狐がいるんですけども、その狐に目をつけられたことが原因で、いろんな悪い人たちに騙されていくんですね。映画の中で、その狐から楽しい場所に行ける切符と称して、スペードのエースのトランプを受け取ってるんですね。で、あとは、親がゼペット、片親っていうところと、素直すぎてすぐに騙されるっていうところから、そうかなとは思ってるんですけど、あれですね、ジュース、たまには人を疑いよですね、本当に。昔は悪だったっていう話なんですけども、ピノキオも映画の中で、悪い子供、ランピーに誘われてタバコを吸ったりだとかお酒を飲んだりとか不良な行いをするシーンがあります。で、ジミニーがね、見つけて止めに来るんですけど、ピノキオに悪いことを教えやがってってランピーに向かっていこうとするところを、ピノキオは乱暴はやめてジミニー、彼は親友だよって言って止めるんですよ。マブダチは大事にするっていうところ。もすごく性格的にあるなと思ってますし、あと最後にはね、やっぱりタバコ吸ったりお酒飲んだり、それはいけない行動だったんだなっていうのを反省して、いい行いをしようっていうふうに決意して、勉強して立派な人になるんだっていうふうに、いい人になろうと頑張っていく感じですね。そこもすごく被るなっていうふうには思っております。はい。そして、シュラウド兄弟なんですけども、まず、ゼペットはね、おもちゃ職人なんですね。で、常にからくりとかゼンマイを使ったものづくりをしていて、ピノキオを作った人です。多くの人々に喜びを与えたとして、ピノキオが本当の子供になりますようにっていうお願いをブルーフェアリーが叶えてくれるんですね。ピノキオはブルーフェアリーから命を授かってます。悪い狐の発言から命を授かったピノキオは心臓が動いているとわかるんです。学校に行くんですけども、ブルーフェアリーからは勇気を持って生き、正直で優しければいつか本当の子供になれるという条件をもらって、で、いいことと悪いことの区別を学ぶために学校に行くことになります。ね、オルト君もね、学校に一応行ってるからね。そういうところはあるかなと。あと、心臓動いてるからね。ここも重なるかなとは思ってるんですよね。で、ちょっとここはね、私は深読みしてると思ってるんで、そんな考察じゃないんですけど、私がちょっとキュンとなったところということで紹介させてください。ですね、ピノキオが初めての学校に行くとき持っていくものが大きなアルファベットの本なんですけども、そのブックカバーが緑なんですよ。イデアの SR のね、グルービー化の写真になるんですけども、そのイデアさんがね、ベッドの上に積まれてるその本、の一番上が緑の本っていうちょっとこれ深読みしすぎだなとは自分で思うんですけど、でも
個人的にちょっとキュンとした次第でございますっていうお話でした。オルト君ね、嫌いなことっていうのが落雷というふうにあります。で、落雷についてなんですけども、これヘラクレスでね、まずゼウスの武器がイカズチなんですね。キュクロープスの作った雷帝、ケラウノスっていうね、武器を持ってます。それがイカズチなので、ハデスの要素をね、少し持ってるオルト君ですので、ゼウスの要素でイカズチっていうのが嫌いっていうのももちろんあると思います。で、ピノキオの方でも、一回ピノキオ捕まっちゃうんですけど、悪い大人に。で、そこでゼペットの元に帰りたい。やだやだって言うんですけど、捕まえられて無理やり連れて行かれちゃうんです。その日が雷の鳴る嵐の夜でした。っていうことで雷が嫌いっていうのはすごく納得ができます。わざわざ落雷っていう風に書いてるんですよ。雷じゃなくて。もしかしたら、雷にまつわる事故があったのかもしれないですね。そしてね、ピノキオもメグも大事な人とすれ違いがちっていうところがありまして、ピノキオが捕まって連れて行かれちゃってるさなか、馬車で連れて行かれるんですけども、ゼペットがね、ピノキオが帰りが遅いので、心配して外に探しに行くんです。でその時に、ゼペットの前を馬車が通るんですけども、おそらくそこにピノキオが乗っていたんですね。だけど気づかずに、ゼペットは雷の鳴る嵐の中、ピノキオを一生懸命探すことになります。で、メグなんですけども、ハデスにヘラクレスを貶めるのはもうやりたくないって言うんですけども、その思い届かず、ハデスとはね、主従関係になってまして、で、魂の取引をしている状態なんですけども、で、利用されてしまいます。ヘラクレスに対しても、ハデスの言うことは絶対聞いちゃダメっていうように言うんですけども、それも思いが叶わずですね。で、結局、ハデスに力を貸していたのは事実なので、その意図しない裏切り行為っていうのをヘラクレスに知らされてしまうことになって、ちょっとすれ違いが起こったりしております。式典服、SR 式典服のね、ストーリー、兄弟のストーリーね、結構すれ違いがあって、なんか胸がね、キューンとなるようなところがありますけど、そういったところもね、被るかなとは思っております。そして、ピノキオもメグも大事な人を助けようとして命を落としているんです。ピノキオはですね、ゼペットがピノキオを探して海まで出て、怪物クジラに食べられて怪物クジラの中にね、いるんですけど、それをね、助けようとします。口の中で火を焚いて、クジラがなんかむせてね、それで脱出に成功するんですけども、怪物クジラが暴れて、その波とかに飲まれちゃって、ゼペットが気を失っちゃうんです、海の中で。どうにかして沖までゼペットを運ぼうと思って、必死にピノキオ、ゼペットを引きながら泳ぐんですけど、怪物クジラの反撃というか、暴れちゃうことによって、起こる高波に飲まれちゃっていくんですね。で、幸いにも沖までたどり着くんですけども、ピノキオはそこで命を落としてしまうんです。で、この時のピノキオっていうのは、おそらくエレメンタリースクール、学校に行くって言ってアルファベットの本を持っていくんですね。で、学校って言ってるので、幼稚園とかじゃなくて。だから、小学校低学年の年齢設定かなっていうふうに推定はできると思います。で、メグなんですけども、ハデスに力を奪われたヘラクレスが怪物との戦いの最中、その時に落ちてきてる柱の下敷きになりそうになってしまう時があって、それをかばうんですね。で、その傷が致命傷となってメグは命を落としてしまいます。なので2人とも大事な人を助けようとして命を落としてるんですね。そして2人ともピノキオもメグも最後には命を救われております。もしピノキオの要素もあったらすごく明るくなるかなとは思っております。まずピノキオはですね、命を落としてしまってゼペットにお家まで連れて行ってもらってね、すごくみんな悲しんでるんですけども、ブルーフェアリーがね、大切な人をね、救って勇気を持って正直に生きたとして本当の子供にしてくれるんです。人間にしてくれるんですね。で、そして蘇ることになります。そしてメグはですね、命を落として冥界に落ちてしまうんですけども、ヘラクレスがメグを冥界から助け出してくれます。最後はオリンポスの祝福を受けて、ヘラクレスと一緒に人間界に蘇ることになります。メグちゃんとピノキオって意外に共通点がこう見ると多いかなっていうふうに思っていて、それでオルトもそういった要素を持ってるんじゃないかなっていうふうに考えることもできると思います。
この考察で、ライト考察で立った仮説ですね。まず仮説1、オルト、イデア、デュース、トレイはピノキオの登場キャラクターの要素も含んでいるかもしれない。仮説2、オルトがピノキオの要素を持っているならば、エレメンタリースクール頃の年齢で雷にまつわる事故で命を落としている可能性があり、機体のオルトはイデアがナイトレイブンカレッジ入学前に誕生している可能性がある。仮説3、オルトがピノキオの要素とメグの要素を持っているなら、最終的に命を救われる可能性は大いにあるということですね。はい、もう本当に仮説さんは実現してほしいです。道中いろいろあると思うんですけども、最終的にはね、本当のハッピーエンドをね、見せてくれると期待してますので、ツイステ覚悟はしつつ、期待を持ちつつ、ストーリーを見守っていきたいと思っております。ほんとこんな素敵なキャラクターたちね、ほんと生まれてきてありがとうっていう感じですね。今後も楽しみにしております。他の方がね、してくれたコメントなんですけど、このオルト、プレジションギア見てると、毒解析とかできそうな気がしてきました。ホムの寮長決めはどうやって強い毒か判断できるか謎です。糖度計みたいなのがあるのか、人が食べるのか、危険すぎ。でも、もしオルトくんができるなら平和だなって、そうですよね。本当にそう思います。第5章ストーリーが解放されますが、本当に強い毒どうやって解析するんですかね。ゾクゾクワクワクしながら楽しみにしていたいと思います。ぜひね、ピノキオとヘラクレスよろしければ皆さんも見てみてください。あと、アリス・イン・ワンダーランドの実写版もね、ぜひ見てください。はい、ということでライト考察はここまでになります。ご視聴ありがとうございます。